それでは、皆様でお祈りを捧げて、礼拝に入っていきます。天の神様、私たちに、今日も素晴らしい恵みの時間をくださったことを感謝いたします。皆様と共に神様を褒めたたえ、そして日頃の神様の導きを感謝いたします。どうぞ私たちに今日御顔を向けてくださって、お一人お一人にふさわしく言葉を賜り、また、信仰を励ましてください。神様の御心があり、大いに私たちの心が燃え立ち、また喜びに、また確信に満ち溢れますように、神様どうぞあなた様の聖なるご臨在を表してくださって、この場所に共にとどまってください。すべてが主の栄光となることを願い、愛するイエス様の皆によりお祈りいたします。アーメン。総額が始まったそうですね。じゃあ始めますね。今日のメッセージは、信仰の法則によってという題です。法則とか出てくると、もう急になんか眠くなってしまいそうな人もいると思うんですが、聖書に、新教で聖書にそう書いてあるので、これを採用していきたいと思います。そうですね、まず出しちゃうと、まず第一ヨハネの5章1節を読んでみますね。イエスがメシアであると信じる人は皆神から生まれたのです。そして産んでくださった方を愛する人は皆その方から生まれたものをも愛します。皆様はその信仰に入られてから、キリスト教とかあるいは聖書とか真理って呼ばれるものをよく理解したいときっと思われたと思うんですが、それよりもっと思ったことはですね、自分がちゃんとするっていうことです。ちゃんとするってどういう意味かというと、罪に勝てる、打ち勝てる、そうですね、教会に来るとイエス・キリストの十字架の贖いにより罪は許されましたって言うんですね。だから多分私たちはですね、罪許されましたっていう立場で生きてるんですけど、日々の小さな罪はどうなってるのかって言われると、困ってしまうわけですね。今日は会場の都合で隣で音がしているもので、ちょっと聞きにくいかもしれませんがご勘弁ください。ですね、小さな日々の罪っていうのは克服できるでしょうか。クリスチャンが一番悩むのは、実は自分が罪を犯したくないのに罪を犯すことですね。一体いつまで続くのか、一体これは終わるのか、勝利できるのか、それとも死ぬまでダメなのか、こんなことを気にするわけです。で、当然のことながらその成果という言葉を使いますから、クリスチャンの人は自分がどうやって成果していくのかっていうのを期待もするし考えもするんですが、今までと同じ場所に住んでいて、同じようなこういう周りの人たちがいて、同じような仕事をしてとか言ってるとですね、これは無理かもしれないって、こんなふうに思う可能性があるわけです。それでもクリスチャンで、まともに考えればですね、こんなはずはないってやっぱり思いが出てくるんですよ。で、どうすればいいんだろうです。それは聖書にしか答えはないので、聖書を調べればいいんだけれども、聖書がやたら難しく感じるんです。それにどこを読めばいいかがわからない。読んでもピンときてないかもしれない。で、どうもですね、聖書の新約聖書の話をしますが、終わりに近づくにつれて何か高度になっている気がする。上級者向けになっている気がする。黙示録に至ってはお手上げだ、こんな感じですね。で、ヨハネ第一の手紙の5章をまず出したんですけど、これ聖書のどの辺だろうと思ってみると、ほとんど終わりのところ
ですよね。黙示録に、限りなく近いところにありますね。だから初めから難しいですね。難しいけど重要ですね。しかも初心者でもそこの聖句1章9節とかそういうのを引かないといけないような箇所があるんです。でも5章となるとさすがに上級者向けだなって気がするんですが、信仰を持たれてしばらく経ったら必ず考えた方がいいわけです。まず書いてることを真理と認めるかどうか、認めてその信じる人には神の何か超自然的な力が働くみたいですから、聖霊が助けてくれるとか真理の御霊を送るとかそういう話がありますよね。だから、聖書をただ読んでるんじゃないんですよ。これが何か起こるわけですね。イエスがメシアであると信じる人は皆、まずここで私はこの中に入るかどうか、この皆の中にいるかどうか、これが重要ですね。もしいるっていうんだったら次からがすごく重要ですね。神から生まれたんですって書いてあるからです。神から生まれたらどう考えても神みたいになるんじゃないですか。あのお父さんあのお母さんから生まれたから私もこうだってね、そういうの落語じゃないけどあるじゃないですか。だから仕方がない。でも神から生まれたんだったらそのお父さんお母さんである神様にそっくりになるんじゃないですか。聖書ってすごいですよね。考えたことありますか。イエスがメシアと信じる人は皆神から生まれたって書いてるんです。だから皆様方が、お父さんお母さんから生まれたんで私はこうだなっていうのはちょっと言えないわけですね。何を言ってるかっていうとですね、私たちが思っているよりはるかに神様は何かをしているということです。私たちは自分の経験とか知識とか考えで神様を推し量ろうとするんです。でも我々はずっとローマ書で学んできましたよね。神が義とするんであって人間が義となるんじゃないよ。神が義を与えるんだよ。神があなたがどんな罪深いものであろうと、過去に何をしようと、どんな人であろうと関係なく義にする、こう言ってるんですよね。だったらですね、それを信じることができるんだったらこれも信ずるべきじゃないですか。神から生まれたって書いてあるんだったらそうだったのかって認めることが重要なんですね。そして産んでくださった方を愛する人は皆、これ神様を愛するっていう意味ですよね。その方から生まれたものも愛します。同じクリスチャン同士がキリストの一つ掟がありますよね。新しい掟を与える。私があなた方を愛したように互いに愛し合います。その互いに愛し合うっていうのはここに出てきたわけです。普通の人が互いに愛し合うとは言われていません。でもイエスがメシアと信じる人は皆神から生まれて、その産んでくださった方を愛している人は皆その方から生まれたものも愛します。これが真理です。だから努力なんてどこにもないわけです。なんかあの人相性悪いけど愛さなきゃいけないんだ。教会には何割か、ね、自分と合わないような人いるかもしれない、中にはおかしな人もいるかもしれない、嫌な人もいるかもしれない。だからああいう人は愛せませんって思う、そういうところでジレンマを覚える人もいるわけです。でもね、神から生まれた人は産んでくださった方を愛するんですよ。で、産んでくださった方を愛する人はその方から生まれたものも愛することができるんですよ。っていうことはその相手も同じなんでしょう。自分を愛してくれるんですよ。だからお互いに愛し愛されるっていう関係ができるって言ってるんですね。でそれができていないんだったらその人がこれをそもそも信じているか、ここから始めなさいっていうことになります。イエスのメシアであるって信ずるってとてつもなく大きなことっていうのが分かりますね。2節はこうなってます。
このことから明らかなように、私たちが神を愛しその掟を守るときはいつでも神の子供たちを愛します。でこれはなぜこだわってるか分かりますか？エデンの園を思い出すわけですね。一番初めまだ罪を犯していない、天地万物の創造がなされて、第7日目安息日を守って神が休息されて、そして人間の人生がエデンで始まっていくんですよね。初めは一人でしたけれども、やがて、自分から取ったエヴァ、助け手が来ますよね。でそのままもしエデンの園で暮らし続けることができていたら、こんな世界はないんです。どこまでも美しい世界にいたはずです。アダムもまだ生きてたんですよ。だけれども、これを食べたら死ぬっていうものを食べたから死んだんです。でそれから人間関係というのは大きく変わっていきました。ここに書いてるようなことは全く保護になってしまいました。残念ですね。だから本来は女の人は男の人を助ける、男の人は、本当に愛してくれる、そういう関係で楽しく生きていくことができたんです。でも人間の歴史は女の人を虐げて奴隷にしていくような、そういうひどい歴史で、近代になるとそういうのに抵抗して女の人も立ち上がって女性解放運動が起こっていく。そして女性が解放されたらどうなったかっていうと、助け手になろうとしたんじゃなくて、今度は男と争って男を奴隷にしよう、男の負けじと女を奴隷にしようっていうのは相変わらず続いてる。だから世界がいいとか良いっていうそういう感じがやはり薄まっていくんですね。我々にとって重要なのは、例えばね、クリスチャンの人はお祈りが聞かれる聞かれないっていう話をよくします。で自分の祈りがなかなか聞かれないから牧師が代わりに祈れる、こういうのもよくあるんです。それはどうしてかと、牧師だったら祈りが聞かれるからこういう感じですよね。ところが第一弱めっていうのは何て言ってるかっていうと、神の掟を守っている者はね、何を祈っても聞かれますよって教えてるんです。で神の掟って何なのかっていうと、イエスの御名を信ずることと互いに愛することって書いてあるんです。だから、今我々が読んでることそのままなんですよ。それはそうですよね。神から生まれちゃった、それはもう自分の人生はすっかり変わっているっていうことでしょう。神に似ているから聖なるもの、完全なものになれるっていう、自分が努力してなるんじゃないですよ。神様から生まれたことを信じているのでそうなっているっていう意味ですよ。そのことが確かめられるのは、自分と同じような人と素晴らしい人間関係を築くことができるんですよ。それはどうしてかっていうと、一番初め神様が人間を作った時、神様とアダムは愛し愛される関係であったんですよ。そしてアダムから取ったエヴァさんとアダムは愛し愛される関係だったんです。エヴァさんも当然神様と愛し愛される関係だったんです。で罪っていうのはその愛が全部、破壊されて断絶したっていうことを言ってるわけですよね。だからイエスがメシアで、メシアは何しに来たのかっていうと、その断絶を回復して愛の回復を図るっていうために来たわけです。どうやって、もう今更汚れちゃった私をこれ清めるって言っても、シミがついていて無理ですよ。神様のやり方は新しく生まれればいいじゃない。それで新しく生まれることをキリストはもう少し教えてくれていて、水と霊とから新しく生まれるっていうふうに教えたんです。だから、人間的な努力っていうのは一言も探してもないんです。そうすると我々は誰でもができること、洗礼を受けている、そしてイエスをメシアと信ずる、そして私の神から生まれたものであると信じている、
そうすると同じような人たちが来て、その人たちと愛し愛されっていうことを確かめ合う。そのことによって神様って見えないお方とも愛し愛されっていう関係を、確信を深めていくっていうふうになっているわけですね。3節、神を愛するとは神の掟を守ることです。神の掟は難しいものではありません。古い契約で守っていた掟は確かにみんな守れなくて失敗したんだから難しかったわけですよね。どうしてそうなっちゃったのって思いますよね。それは人間がもっぱら頑張ったからです。人間っていうのは自分が得意なものは頑張って人にも見せたい。でも不得意なものは避けたい。恥をかきたくないし、どうせうまくいかないんだからやりたくないってなるんですよ。でそうやって、やりたいものしかやらない、やりたくないものは無視する、そういうことが人間の特質にあるんだから、立法いいものだって言っただけではうまく機能しないわけです。で守んなきゃいけないっていう社会ができちゃうと、抜け道とかごまかしとか、散々その立法を踏みにじることになるわけです。でそれだけだったらまだしも人を裁き始めるわけです。それはとても嫌なので、嫌な人を作っていっちゃう。それが狭い社会で毎日やってたらとんでもないです。だから、愛とはおよそ正反対のことが起こっちゃったわけです。キリストが来て当たり前のことをしたわけです。最も驚くことはですね、罪人のうちに行って罪人の友達の罪人をいっぱい集めてご飯食べましょうっていう中にとどまって座っていたということです。考えられますか？イエス様は聖なる方です。隣にはまだ悔い改めていないで相変わらず悪事を考えたり行ったりするような人たちがずらっているんです。そこに一緒にとどまっていたっていうのは聖書に書いてあるんですよ。どう思います？生徒たちはどうですか？教会でクリスチャンになるとそういう悪い人たちとはもう付き合うのやめようと、距離をもとって、もうお酒も飲まないしね、そういう前悪いこと一緒にしてた仲間とはもう断絶して縁を切ろう。で気づくとですね、教会のごくわずかな人たちとだけお付き合いすることになるんです。で牧師さんが虚しくさあ皆さん伝道してくださいって言っても、伝道する相手みんなクリスチャンなんですよ。教会の人たちが知り合い。そうするとなかなか難しい話になります。まだ夫がいるじゃないとかね、妻がいるじゃないって言ったところでですね、あの人たちはもう無理だと思いますってどっかで見切りをつけたりするんです。だから神様、もし本当にあなたがもうあの人をなんか救いたいっていうんだったらどうかお一人でやってください、そういうのがあったりするわけです。だから教会ってそうだったら衰退していくんですよ。自分が死んだ頃には教会にほとんどいなくなるんですよ。でそういうことが今先進国ではどこでも起こってるんです。日本もそうですね。なんでそうなんですか？それは教会に魅力がないからですよ。魅力がないのはなぜかっていうと、信ずることが何かをちゃんと明確にしていないってことじゃないですか。聖書に書いた言葉は本当に誰でも読めて分かる言葉でしか書いてない。だけど理解できるかっていうと、神から生まれた、いや理解できないな、なんかピンとこないやっていうと素通りしちゃうわけです。でも神から生まれたんだ、そうなんだって言って新鮮に驚いて信ずることができたら何が起こるんですか？奇跡が起こります。それを試す人があまりにも少ないことです。神の掟は難しいものではない。
りそうでしょ。神様が私をまず愛したって言ってるんです。その神様を愛し返すのはそんなに難しくないでしょう。自分と同じように神様に取り扱いを受けてね、ああ神の子供だよ、さああなたは神様の愛を十分に受けて恵みから恵みに移っていきなさい、そういうふうにして生き始めたら、同じ人と出会ったら互いに愛し合うのはたやすいです。だから難しくない。イエス様の皆を信ずることも難しくない。4節、神から生まれた人は皆世に打ち勝つからです。世に打ち勝つ勝利、それは私たちの信仰です。結局何だったのかっていうと、信仰っていうことじゃないですか。これ以外言ってないわけですよ。だから何かもっと何かあるんじゃないかな、もっと私が罪に打ち勝ってこの世の中で燦然とキリストみたいに輝いていくことができる方法があるんじゃないかな。いくら探したってこの信仰以外ないんですよ。でも信仰には力がある。神から生まれた人、まずこれを認めましたよね。そうすると皆世に打ち勝つからです。世に打ち勝つってどういう意味ですか。この世で罪を犯さないっていう意味ですよ。小さな罪を日々犯さざるを得なかった私が勝てるって言ってるんです。世に打ち勝つ勝利、それは私たちの信仰です。それでじゃあその信仰とは何かっていうのを学ぶ必要があるわけです。誰が世に打ち勝つか、イエスが神の子であると信じるものではありませんか。なんて素晴らしい御言葉でしょう。これだけだったのかって感じなんです。だってこれしかできないんだ。だから人間の救いは非常に簡単なの。悔い改めてイエスが神の子であると信ずることです。イエス・キリストを信ずるっていうことです。たったこれだけのことなのに、どうして信じきらないのかっていう問題だけが残ってるんです。さあ、ローマ3章の続きを今日学んでいきます。27節28節では、人の誇りはどこにあるのか。それは取り除かれました。どんな法則によってか。行いの法則によるのか。そうではない。信仰の法則によってです。なぜなら私たちは人が義とされるのは立法の行いによるのではなく、信仰によると考えているからです。非常に明快な説明だと思いませんか。じゃあ今日特に注目しようと思ったのは何かというと、法則ですね。どんな法則によってか。さあ、人の誇りはどこにあるか。誇りはどこから出てきますか。私は歯を食いしばってでも聖なるものになるため、完全なものになるため頑張ります。もしそこで頑張ったら誇りが出てくるんですよ。私はあれだけ苦労して頑張って、いろんなものも我慢して、忍耐の限りを尽くしてとうとうやりましたっていうのは誇り以外の何者でもない。もしそうだったら行いの法則っていうのが義としたんだっていうことを証明することになります。でも旧約聖書という非常に長い期間を用いてみてもですね、誰もできなかったんですよ。だったらどうなりますか。そこで、神様はイエス・キリストをこの地上に送ったわけですよ。どうしてですか。イエス・キリストを見て聞いて確かめて信ずる、それでいい。つまり信ずるだけで救わせようとしています。でも信ずるって何を。イエス・キリストだから人間が理解全然しないので、聖書の言葉だけじゃなくて実物をしかも人間になって、見せたんです。イスラエルの人たちは選ばれてずっと預言者を通したり神の啓示を受けていたんです。だから普通の人たちとは違っていた。神殿があってイエス・キリストの雛形が目の前にあった。そして、成人になると毎日立法を学ばなきゃいけない。預言者と立法といって旧約聖書を、彼らはよりどころに生きるように導かれた世界でも稀な人たち。その人たちが
イエスが目の前に現れた時、旧約預言の成就だ、メシア預言の成就だ、イエスこそがメシアを気づくようにしてある。でも残念ながら、一番気づくのが早くなきゃいけない祭司や律法学者やファリサイアの人や宗教家たちは、落第、失敗した。それはどうしてですか？信仰の法則じゃなくて行いの法則に走っていたからでしょう。信仰の法則が生み出すものは人の誇りですよ。人の誇りって厄介ですよね。別な言葉で言うと傲慢っていう言葉があります。傲慢は罪の代表的な性質です。そもそも天上で、天使長のそのルシファーが、傲慢になってですね、それが罪の発端となったっていうことですよ。だから傲慢っていうのはいつでも罪なんですね。罪そのもの。神様に張り合う、私が神だと言いたくなっちゃうんですね。どうだ見よ、私は見事にやってのけたじゃないかというのがやりたい。これは人間の性質の中にあるんです。だからもう本当に清い、聖なるものになって完全なものになりたいということですね。この地上において世の中、世俗の社会にいてはダメだなって、普通考えるんです。それで人の住んでいないところに何かこういう小さな見ようみたいなものを作ってですね、そういうところで本当に質素な生活をして、収容の生活が始まる、こういうのはなんか良さそうだなって思えるんですよ。だから修道院が発達していきます。修道院、問題が歴史的にあるわけですよ。どういう問題だったかというと、バチカンに対する第二勢力になろうとしたっていう、もともと政治的な匂いがして芳しくない。で、修道院にいるとどういう問題が起こったかというと、非常に狭い社会だけで生きるので、すっごくちっぽけな考え方で見るようになるんです。だから一見良さそうだけどそうではないんですね。パウロは言うんですよ。人の誇りはどこにあるんですか。そんなのも取り除かれましたよ。これを言った瞬間にそのユダヤ人の人たちはってなりますよね。だって自分たちに対する自負が半端じゃないわけでしょ。救われるのはユダヤ人であって異邦人ではない。異邦人は汚れているけど我々は清い。こういう自負があるんだから、その誇りも取り除かれちゃってますよって言われたら腹が立つじゃないですか。どんな法則によってか。法則だから絶対なんです。繰り返しやっても同じ結果になる。行いの法則によるか、そうではない信仰の法則によってです。信仰ってそんなにすごいのからすごいんです。どんなに弱かろうが、どんなに自分の過去が悪かろうが、何かこういう恵まれていなくかろうが、そんなの何にも関係ない。どんな人でもこの信仰の法則をもし用いるならですよ、この人は救われるんです。義とされる。なぜなら私たちは人が義とされるのは律法の行いによるのではなく信仰によると考えているからです。だけどいまだ、特に保守的な教会では律法を遵守しましょうって言います。これを読んでいてどういうつもりで言っているのかよくわかりません。じゃあ律法なんか何でもいいんだよ、ないがしろにして生きろっていう意味ではありません。律法自体は神様が授けてくださったものだから永遠にあるでしょうね。でも天国に行っても律法通り守らなきゃいけないからとか、そういう話は一切聞こえないでしょう。自然に生きる時律法に調和して生きてるはずですよね。だから
立法を意識してそれを行いによって義となろうっていうような方法を取れば誰がやっても芳しい結果はないんです。人はごまかせても神様の目はごまかせないじゃないですか。なのに私は守ったって言った瞬間にこの誇りが出てきます。で誇りは取り除かれたって聖書にあるのに誇りが出てきてるんだから、この人はもうこういう信仰による義の救いの外に出ちゃってるっていうことになります。だから人間的な嫌な面がこの人は気づかなくても周りの人が気づくほど出てきます。それで、いろいろトラブルが絶えないんです。だからそういう生き方がしたいんだったらどうぞですけど、誰も望まない生き方です。この信仰の法則、信仰によってっていうところを突き詰めて、自分が聖書のこの言われている信仰の法則によって義となるっていうのを求めていくことの方がはるかに意味があるんです。ローマ 3:28、私たちは人が義とされるのは立法の行いによるのではなく信仰によると考えているからです。パウロは同じことを繰り返しているように聞こえますか？こんなふうに考えるわけですね。誰でも救われるっていうのはちょっと言い過ぎじゃないか。ユダヤ人の考えですよ。ユダヤ人は立法が与えられていて、モーセの立法を持っているから、その分はるかに異邦人に比べれば清いよね。だからその差っていうのは埋めようがないんじゃないかな。だからって言ってる人にパウロは、人が義とされるのは立法の行いによるのではなくって言うんです。腹立つでしょ。だからパウロを殺してやろうと思った人は出てくるわけですね。イエス・キリストが現れた時もそうだったし、実は今も全く同じです。世俗の人じゃないですか。信仰を持っている人が恐ろしいわけです。私が牧師であっても関係ないです。人が義とされるのは立法の行いによるのではなく信仰によると考えていますって言った瞬間に敵だと思います。で生かしておいてはいけない、喋らせてはいけない、こういうふうに思うんですよ。でそれが聖書時代からイエス様時代からずっと変わらずあるんです。だから教会の中でこんなに明確に書いたことがまともに言われないんです。信仰も大切だけども行いも大切だよって言うんです。行いのない信仰なるものを見せてほしいってヤコブも言ってるじゃないって、必ず言うわけです。厄介ですよね。じゃあその人たちの行いによる義っていうのを見せてもらおうじゃないか言いたくなります。周りのみんなを見たら安心するじゃない。みんなだって発展途上だからそのうちどうにかなるんじゃないみたいな感じです。今すぐじゃダメなんだ。なぜそんなこと言うのか。だってイエス・キリストが来たって言ったら叫んでダビデの子よ私を憐れんでくださいっていう盲人がいたの。みんなうるさいと、お前みたいなものがあの大先生を呼び止めるなんて何事かと、黙れ。ますます大きい声でダビデの声を私は憐れんでください。目が見えないから大きい声出すしかない。そしたらイエス様が気がついて立ち止まってあの者を呼びなさいですよね。私に何をしてほしい？主よ、私は憐れんで目を開けてください。私にできると信ずるか？信じます主よ。あなたの信仰があなたを救ったって言って目開かれていくんですよね。ほら、この間何か努力したり行ったりっていうのがあったかっていうとないですよ。この人がしたことは叫んだことでしょう。そしてイエス・キリストを信じたことでしょう。それで信じた通りになったでしょう。それだけじゃないですか。
それがヤコブが言う行いですよね。だからユダヤ人の考えている行いや立法主義者の考えている行いとは意味が違う。信ずるっていう行いですよ。信じた人は信じた通りに生きてみせなきゃいけない。ただ口先で言っててもダメなの。だからそれは我々の責任、ね、ローマ3の29、30。それとも神はユダヤ人だけの神でしょうか。異邦人の神でもないのですか。そうです。異邦人の神でもあります。実に神は唯一な神です。この神は割礼のあるものを信仰のゆえに義とし、割礼のないものをも信仰によって義としてくださるのです。アーメン。神様が2つに分けることができるんだったら、ユダヤ人の神と異邦人の神って言えますよ。でもあなた方は神はただ一人しかいないって言ってるんですよ。だったら異邦人救うのもユダヤ人救うのも同じ神しかいないってことじゃないですか。そうでしょって言ったんですよ。すごいですよね。もう唖然ですよね。割礼があるから救われるんだよ俺たちは、こういうふうに言ってるわけです。アブラハムの子孫なんだから、これが割礼こそが印なんだと。だから割礼のない汚れた異邦人みたいなことを一緒くたに言わないでくれ、こういうわけです。ところがパウロは割礼のあるものを信仰のゆえに義としって言ってるんですよ。割礼のないものを信仰によって義とし、つまりどっちも信仰によって義としているっていうこと、これ以外聖書は言ってないだろうって言い出したわけです。すごいですね。そうすると我々もですね、ユダヤ人と違うからユダヤ人に与えられたいろいろなお恵みは私とは関係ないっていう必要はないんですね。皆様方は割礼っていうのは立法を実行しているっていうことの象徴なんですけど、そういうもののあるなし関係ありません。人が義とされるのはただ信仰だけですって言っているんです。だったら皆様イエス・キリストを信ずるっていうことをそれだけに集中していくっていうのはどうですか。難しいですか。難しくないんじゃないでしょうか。31節最後ですね。それでは私たちは信仰によって立法を無にするのか。決してそうではない。むしろ立法を確立するのです。パウロさんが言っているのを聞くと極端だと、そんな立法を無にするようなことを言ってるじゃないかって怒っているんですが、立法は人間が行って守れるようなものではない。守れないのに守っているというところに罪がある。そして立法は例えば実会をこういう引き合いに出しても一つとして完全に守れていないんじゃないかって言われるとドキッとするわけですね。イエス様はそれを明らかにするために、あなた人を殺してないから、でも心の中でその兄弟を憎んでいるんじゃないのか、あんなやつ死んじまえなんて思ったんじゃないのか、それはもう殺人と同じだよって言われたわけ。そうするとですね、誰も立法を守っているって声を大にして言えないっていう意味だったんです。だから、立法を行って義となること自体ができないのに、あたかもできるかのように振る舞って偽善を働く者は滅びるよねってパウロは言ってるわけです。だから我々は信仰によって立法を確立しようとしているだけだって言ってます。そうでしょ。だってイエス・キリストからイエスをメシアとして信ずる者は神から生まれたものなんだよって言ってたじゃないですか。神がご自分の品性を立法として人に与えたんですよね。
だから神から生まれたならば、もともと備わっているものとなってくるじゃないですか。そのように不可能だった立法を守り行うことが自然に守れるようになるのが信仰の力なんです。神様が言っていることはですね、人間を新しく作り変えてしまう、再創造して、神の居姿を回復する、そういうふうに救いを決めたんだ。だから聖霊を注いで、人のうちに新しい命をもう一度吹き込む。神の息、神の霊を持って新しく生きるから神の子なんだよって言ってるんです。そのためには罪の問題を解決しなければ、罪の汚れがあると聖霊の命をもらえないので、それで、キリストの贖いという十字架の働きが不可欠だった。そして血によって全ての罪を清める必要があった。そのことをあなたのものとするにはどうしたらいいか。ただ信ずるだけで良いとしなければ誰もできないだろう。だから信仰によって義とすると言ったんだよと言ってるわけです。そうすると私たちが信じているならば神様が言った通りになるわけです。でもこの世に目がくらんで信ずるのができなくなる、疑って不信仰に陥るならその途端元に戻るわけです。でこの狭間を行ったり来たり初めはするんです。でも、どこかで神様はこの人の信仰に革命というか変革を与えるようなことを必ず起こします。それでクリスチャンは試練を経験することになっています。その人にとっては試練です。今までの自分ではいけないっていうことが起こるからです。それでもう神様を何が何でもすがって助けてもらいたいから信じますっていう状況を、作るわけです。それを通してその人が何かを乗り越えると信仰による義っていうことを身をもって身につける、体験したっていうことになっているんです。でそれを何回もやらなければダメだって言ったらそれは悲しいですよね。だから、その前に聖書の書かれたことを単純に信じているっていう心が重要だと教えています。幼子のようなものが天国に入るんだよっていうのはまさにそのことを言ってるわけですね。そうすると信仰熱心にっていうのは正しければ、それは理想でありやるべきだっていうことになります。皆様方は神様に祈って求め始めたら必ず導きは明確に出てきます。そうすれば必ず成果が出てくるんです。でそういうふうにしてしか体験できない。だから、それを難しいって言われたらどうしようもないけれども、素晴らしいことなんです。ワクワクすることってこれ以上のない喜びなんです。この地上に打ち勝つんですから。だから、この世に打ち勝つ力、それは信仰なんだってパウロも声を大にしてしまうような、ものなんですよ。で皆様方は誰でも読めるんじゃないですか。でもたくさんこういう難しいところは読み急がない方がいいんです。短く、読んで、そして前後を見て考えてみるわけです。そして分からなければ真理の御霊、聖霊に聞くっていうことになっているから祈ってみるわけです。そして自分に突然答えが来ると無上の喜びが湧いてきます。そういうことを通して我々は変わっていくっていうことになっています。信仰のことお分かりになりましたでしょうか。さらに皆様で励まし合って信仰を深めていきたいと思います。
そのままお祈りします。私たちのただ唯一信ずるイエス様、あなたを信ずることがどれほど絶大な力であるか、私たちはまだ十分に理解していません。あなたが地上に降りてきて人となって、そして私たちと同じ苦労を味わい、その挙句に十字架で処刑されるという、本当にありえないような愛をあなたは示してくださいました。あなたが私たちの救い主であります。私たちにできることはただイエス様を信ずるだけです。信ずるということがどれほど大切であるのか、今日あなたは私たちに訴えておられます。私たちは信仰を持っていると豪語していますけれども、ちょっと風が吹けばぐらつくほど弱いものです。それゆえにあなたを本当に信ずるということを真剣に考えたいと思います。どうかお一人お一人があなたとしばらく時を持つことができますように、そしてイエス様のことをただあなたのみを信ずるというその聖書の教えを自分のものとすることができるように悟りを与え、また天よりの導き印を与えてください。皆様方が確信を持って、何があっても右にも左にもそれないという強い、思いを持ってイエス様を信じることができるように助けてください。そのことにより神から生まれたものであるということを知ることができますように、そしてこの世に見事に勝利することができますように、自分の、抱えている悩みや問題も全てイエス・キリストを信ずることによって全く霧が晴れるように消え去りますように、そして後に残るのはすがすがしい神様のその思いとまた愛でありますように、皆様方を豊かに祝福してくださり、1週間とても幸せに生きていくことができるように神様の恵みを今注いでください。神様の皆を褒めたたえます。イエス様、あなたが大好きです。あなたのことを本当に私たちは愛しています。イエス様に栄光が永遠にありますように感謝して、救い主主イエス・キリストの皆によりお祈りいたします。アーメン。